おはようございます。おはようございます。今日は一日密着よろしくお願いします。よろしくお願いします。サオくんは初めての出会いはさ、ジョブトラのイベントでたまたま出会って、はい、いきなり出演してもらったんです。そうです。今日とりあえず朝は何しますか？まあ、これから会社行くので、その前に今日の一日のスケジュール立てと、まあ、一応3年生なので就活対策をしていこうかなって思ってます。今これは今日のスケジュール立てをしています。起きてからでご飯食べてとか、この時間に会社行ってとか、この時間に授業して、家帰って何時寝るまで、めちゃめちゃ細かく分単位で決めてるって感じです。これ今自己分析中？自己分析シートに書いてて、ちょうど自己分析中です。何をやってるの具体的に？その会社の面接がある時には、ガクチカとか、例えば志望動機とか聞かれると思うんですけど、それを参考にしてその子に対して答えていくみたいなイメージで自己分析したりとかしてます。例えばこの前実際レバレージさんっていう会社を受けたんですけど、その時にワンキャリアでどんなことを質問が聞かれるかっていうのをこれに全部書いて、そこに対して全部一問一答でこう書いていくみたいな感じですね。びっしりじゃん。そうですね。でもこれやっとけば大体どこの企業でも聞かれること一緒なんで。なるほどね。次は長期インターン先の会社に行きます。なんで長期インターンしようと思ったの？なんか僕の学部がすごい長期インターンやる人が多いっていうところと、長期インターンやったら単位もらえる授業があるんですよ。そうなの？はい、まあ、僕自身も長期インターンずっと興味あったっていうので、そのきっかけになったのは、学生団体を自分が1年生の6月ぐらいに立ち上げたんですけど、そこキャリア支援みたいなことやってて、それをなんかもっとビジネス視点を身につけたいなみたいな、いわゆるなんかボランティアとしてじゃなくて、人を助けるに人材っていうところにもちゃんとお金の知識をつけてやってみたいなと思って始めたみたいな感じになります。じゃインターンやろうとなったタイミングでどうやってインターン探してるの？僕インターン決まるまで半年ぐらいかかったんですよ。で最終的に見つかったのは、今の会社の前の上長のにツイッターで DM されたってことで、ツイッターでなんか長期インターン探してるんです、こういう条件でなんですけど、いい会社ありませんかみたいなやったら DM くださって、うち来なよみたいな言ってくれたって感じですね。今就活でどういう業界見てるの？いや実は僕あんまり業界っていうところで絞ってなくて、僕にはその人生のミッションみたいなのがあって、自分のアイデアで人々のターニングポイントを創出してジャパンアズナンバーワンの時代を取り戻すっていう僕のミッションがあって、僕が変われた瞬間って大学のゼミの先生に出会ったとか、高校の部活の顧問に出会ったとか、本当になんか人との出会いを通じて変われた部分が僕あって、でそこでまあターニングポイントっていうとすごい大げさかもしれないんですけど、人々の行動のきっかけを与えたいなみたいなところがすごく強くあって、まあ、それはアナログでもデジタルでもどっちでもいいと思ってて、そこをなんかあんま業界で絞る必要ないのかなって思ってるって感じです。業界で絞らないってなった時に会社探すのめっちゃ難くない？めちゃめちゃむずいんですけど、でもまあこれはもう本当に地道にやっていくしかないなと思ってて、例えばまあ結構使ってるのはワンキャリアとか外資就活とかここら辺を使ってるんですけど、探し方的には ES 締め切りっちゃみたいなで並んでるんで、そこを見て、あ面白そうだなって思う会社をホームページ見て調べて、ミッションとか結構 IR とか見るんですけど、そこで自分の考えと合ってるかなとかを見るって感じですね。大体何社ぐらい出してて、どれぐらいのフェーズですか？タマーインターン参加したら早期選考みたいなのがついてくるので、そこで行くと10社行かないぐらいは受けてるんじゃないですかね。でもうあと残り2回とかで内定みたいなところとか、あともう最終面接みたいなところもあります。沢くんの今日のタスクは何ですか？YouTube 運用してるので、そこに対する、予約の投稿っていうところと、そこの広告出稿とこの2つになります。そこをこうやってなんか投稿とかをしていてって形です。あ、お疲れお疲れ。やっぱりこのエネルギーとキャリアっていうことを知らない学生をなくしたいみたいなすごい言っていて、面談の中でそんな思いも長期インターンの広めたいと思ってる私たちのサービスともめっぴったりだなと思ったので、まあ、きっとあなたのやりたいことをうちのチームでできると思うよっていうのをお伝えさせてもらって、一緒に働こうっていう話をしました。インターン生の仲間と一緒にこれからにする感じです。実際にこう会社で働く経験をしてるから良かったなって思うことって、具体的になんかどういうことがあるんですか？僕だったらサークルとボランティアの団体が入ってるんですけど、結構規模が大きい団体なので、もう話をする方とか設定の仕方とかっていうのもあんまり知識がないとなかなか進まなかったり、だんまり言っちゃったりとかあるんですけど、
そういうところで円滑に進めたりとかすごいできますね。なんかそれこそ私今人事で採用担当してるんで、面接官は聞いたことに対して裏の意図みたいなのがきっとこういう風に聞いてるんだろうなとかも思うし、人事とか以外でも結構目的を持ってちゃんと仕事しようみたいなの教育がしっかりしてるから、なんか全部の行動に対してこれってなんでやってるんだっけみたいなのをちゃんと面接で伝えるようにすることができたから結構役立ったなとは思ってます。今日はインターン先でのお仕事は終わりですか？終わりです。じゃあお疲れ様です。失礼します。綺麗すぎる。さすが私立ですね。さすが私立です。これ全部法政大のさ、はい、あれなの？全部法政です。マジ？はい、今から行くのはなんかフリースペースみたいなところに行って会社の代表が待ってるので、そこで一緒にミーティングしに行きたいと思ってます。 OK。 はじめまして。はじめまして。この後会社として僕のゼミに登壇する授業を出るので、その前の打ち合わせみたいな感じで彼を呼んでお話ししようっていう感じです。どれくらいかかんの？記事書くのに時間かかるんだよね。あ、そっちの方ですね。大学にさ、エスカレーターあるんだね。はい、そう、ありますね。羨ましい。なかったですか？ないよ、なんだよ。どんなゼミなんですか？なんか、キャリア論について扱ってるゼミで、まあ、キャリア論みんなで読んだりとかしたりとか、アクティブラーニングみたいなすごい大事にしてる先生なので、みたいなことをなんかディスカッションしたりとかしてます。もしかしてあの田中先生？あの田中先生のゼミ生です。すごいね。田中先生のさ、はい、ゼミってめちゃめちゃ人気じゃん。めっちゃ入りたかったの？めちゃめちゃ、もう僕がそこ第一志望で1年生の時から決めてて、2年生の春にゼミ選考があるんですけど、そこからもう決めてて、もうそこに入れなかったら僕はゼミ入らないって決めてました。真顔で、真顔で。あ、お疲れ様です。お疲れ様です。何、何、今日は何、あれ、何だっけ？今日僕の1日密着動画。いいね。これ何だっけ、何チャンネルだっけ、何チャンネルだっけ？旬だやりです。旬だやりです。うちのゼミです、仲間です。ゼミ生の皆さんですね。よろしくお願いします。今日ゼミ撮影入っても大丈夫ですか？もちろんいいです、もちろんいいです。本当ですか？はい、全然入ってください、そのまま。来てください。ありがとうございます。ぜひ。普通に喋ってください。なんかゼミ癖強い。いや、そこは。今日この後ハロウィンパーティーしようみたいな。座んないと。なってゼミ終わった後にだから仮装してきてるから。やってるから出ちゃうから。やってるから出ちゃうから。今日のテーマは、親孝行事業のアイデアをブラッシュアップして、最高の親孝行プランを作りましょうというところをぜひ皆さんにお力添えいただければと思います。 A でこの列 A、 この列 B、 一番そっちが C でお願いします。タイトルだったらめっちゃ長いけど、いつも精神で親孝行サブスクというものを考えました。こちらペルソナが C さんでして、写真撮ろうか、ちょっとみんなでせっかくだから。これで今日のゼミは終わり。今日のパートワークが終わりです。お疲れ様です。お疲れ様です。今日は一日密着、本当にありがとうございました。ありがとうございました。どうですか、なんかこれからの目標とかってのありますか？明確にこうなりたいとかはないんですけど、でも大学生活の目標とか指針みたいなところがあって、それはなんかもう本当に2年間、残り2年間楽しみきることだなと思ってます。やっぱやってみなきゃ分かんないですし、今まで僕がここまでできたのもとりあえずやってみるっていうことを選択したからだと思ってて、だからそれをもう一回やり続ける、それがまあ社会人生活にも役立っていくかなと思ってます。これからもサークルの就活と、それからあの人生が楽しくあり続けるように応援してます。はい、頑張ります。じゃあ本当に今日一日ありがとうございました。ありがとうございました。